ゲリラッパ。うるさい食堂なんだよ。稼働してる食堂初めて。初めて。人がねここでご飯を食べてますよ、人々が。ゲリラッパね。あ、知ってんだ。ゲリラッパ。実はですね、前回失敗した企画がありまして、いっぱいあるよ。いっぱいあるからどれかわかんない。70個ぐらい。井村さんに寝てもらって、そのいびきがうるさいから聞こうと。ああ、いいね。いありましたねやでもお前寝るんだろうさ。前回三村のいびきがうるさいという大竹の苦情をもとに本人にどれくらいうるさいのか聞かせようと様々な試みがなされた。がしかしねれね周囲からのプレッシャーで眠れずいびきを収録することもできなかったのだ。で、そのリベンジをしてみようと。俺ねもうこいつ寝ねえんじゃねえかなと思い出してるわ。いや本当回るまでは今日も朝4時まで飲んできてね、で新幹線でも爆睡して多分今日こんな企画だったら寝れるなっていう日なのだけど、やっぱこうカメラってのは魔物だよね。前回もそうだったの。君朝も飲んでたのあの日も。回るとねテンションって上がってんだろうね。やっぱりそうですよね。今上げないようにしてたんだよな。演者の顔になってるわけよ、もうだから今日も寝れるか分かりませんよ。本当に？では今回はゲリラッパ実験チームの総力を挙げて爆音のようないびきを聞いてもらいましょう。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。今回はちょっといろいろ実験的なことをしながら、三村さんにリラックスをしてもらって、安らかに寝てもらっていびきを聞こうとした。これ俺ね初めてのマシンとか寝れなくなっちゃうんだよな怖くて怖いですよね。心配なんだよな。これはですね、マインドナビゲーターという。これ売ってるやつ？はい、売ってます。これはですね、音と光で、音はどこから出る？ちょっと何がどうなんですか？脳波のかけたら脳波がどうかなんですか？今説明するんだよ。前日読んでるやつお父さんには買ってきた。今日買ってきたお父さん。なんかこれすげえらしいんだよ。雑だよ。音と光のパルスによって集中力を上げたりリラックスすることができるという装置を使ってまずは精神的に眠りやすい状態に導くのだ。新幹線発車する時みたいな。このポコポコいう音とパカパカする光と、光がどうななんかピカピカしてる。すごい目つぶってても分かる。光がなんかなってますか？これで本当は横になって寝る感じがいいんじゃない？まずこの状態で座ってても大丈夫。なるべく楽な姿勢で。なんだよこれ。俺も寝ちゃってる。の方が先に寝ちゃいそうですよね。こういうのねこいつ怖がってね全く効かない気がするんだよな。これ何分ぐらいですかこれで。お10分15分。いやいや嘘だよ。違う。そんな動かない。終わりました。どうですか？めっちゃ線ついてますけど。ヒューマ線ついちゃったけどどうですか？ポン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 ってうるさい。この次やろうとしてるのはですね、これで今脳波がもう寝てもいいリラックスできるあ今いい感じになったんだ。なってます。もうなってそうだから今眠るんじゃなくて脳がもう寝る体勢が入った。これで体もリラックスさせるためにフローティングタンクというのを用意しました。フローティングタンク。なんだそれ。うわなんかあるね。すなんかあんな。あったのこれ。はい、作りました。ごい。すごい。すげえな。この黒い箱の中には36度に温められた 50% 硫酸マグネシウム溶液が入っている。この中に入ればまるで無重力のように体が浮いて究極のリラックスを体験できるのだ。やろうよ。やろうよ。すごい。やって寝かしちゃおうぜ。そうですね。俺はなかなか寝ねえぞ。ただでもね別に俺不眠症の人じゃないんだよ。お前実は普段はすぐ寝んだけど気持ちよく寝ていただきたい。やっぱこうテレビは
寝ないよねテレビやってたらテレビは寝ないよ。この仕事は。何これ。どこがどうなってるんですかこれ。これはですね、これがそのアイソレーションタンクと言われるもので、再現したものなんですけれども、なんかこうなってあ、すごい。あ、お風呂だ。あ、こんなのに入んだ。はい、あったかいのかなこれ。あったかいんです。これ浮くの本当に。浮きます。こんだけしかないんですけど浮きます。怖いなんか。なんか怖いね。どうですか、イラッしてます。お、ちょっとテンション上げないように上げないようにもしてたら今扉間違えちゃったんだ。こっちです。テンション上げてませんよ。はいはい、いいよいいよ。じゃあ一応。じゃあじゃあもう早く。入っちゃう。もう脱いだら早く。寒い寒い寒い。あ、上がっちゃったテンションが。じゃダメじゃん。どうですか。お、人肌だ。ぬるい。ぬるくもなくあったかくもなく、こういい感じだね。ちょっと一回浮く絵を見せてよ。浮くか。あ、すごい浮いてる。浮いてる。浮いてる。すごい。枕した方がいいかもしれない。これだけで体浮くはずねえから。足がついてない。すごい。どうですかこれ。すげえ、なんかね、体が半分出ちゃってるじゃん。ここが寒い。ほらこうやって動くってことは浮いてるってことよ。俺の指だけでこうやって。もっと下に下がんないと、カメラがこの範囲にね、こう映んないですから。いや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 。もう俺コントロールできないよ。本当にすげえこれ。寒い。じゃあ閉めるからあったかいから。さあそして、光が漏れないようにですね。死んだね。まあ、ある瞬間 OK に近いですね。もうちょい下なんです。もうちょい下です。わあどこですかこれ。わかんねえよどこですかこれ。顎しか映ってない。これ狭すぎねえか範囲が。あいつがこの位置を気にしてたら、すごい。してたら、うわー死体だ。死体が完全に死体じゃねえかもう。いなくなっちゃった。ツインピークスじゃねえかなんか今ね。浮くか。寒い。じゃあ閉めるからあったかいから。さあ一回呼んでみていい。はい。三村さうるさいん、三な。村さん、ピンポンうるさい。結構うるさいよ。寝られそう。寝られるねこれ。寝られる。おうじゃあもう寝ちゃってくださいよ。様子は分かってますから。おう。三村さんが死体のように見えてますじゃあお願いします。よーいはい。はい。早い。ああ枕だけになっちゃったな。気持ちよさそうでもこういうの浮くの。面白い映像だったなさっきの。怖かったですね。リアルだねこれリアル。あ、すごい音が。あ死体が。ちょっと光あいいですね。わあ、あれ起きちゃったあいいですねいいですよ。はい。どうしました。まあ今技術的なことなのかもしれませんが、うるさいです。今のキーンなんかガサゴソガサゴソうるさいです。ちょっと周りうるさくて集中できない。ええ。しばらくもうほっときますから。一瞬寒くなりました。寒い今は。今大丈夫です。じゃあもう開けたりしませんから。あとはいこの浮いてる感じがう気持ち悪いなって思っちゃう時もあるんですよ。ん大丈夫です。それ思わなくて。怖くなることもあるかもしれませんね。怖くなるってことですか。溺れちゃうんじゃないか。なんだろうこれっていう。あとはいシーマンですね。お前がシーマンにね顔面だけが見えてるからシーマンと喋ってる感じだったんですけど。あとですね、あとなんですか。シーマンが俺ねあとなんですか。いいですよ。寝る時ではい横向いて寝る派なんですよ。うるせえよ。仰向け大丈夫かな。
大丈夫、ちょっと集中してみて。さっき寝られそうだったでしょ、だって。はいわかりましたじゃあ静かにしますんで。はいはい。シーマンがあいつ何横向きになんだよ、寝らんねえとかわけわかんない。そう、仰向けに寝てますよ。寝てます。ああ、いいですね、シーマン。じゃあこれもう風も入れらんないね。そうですね。寒いって、一瞬で寒いって言ってたから。あと周りをやっぱ静かにしないと。ちょっと暇だな、これは、しばらく。そんなすぐ寝ねえからね。怖いよ。面白い。うわー、なんか俺この映像怖いわ。死んだ時の映像だもん、これ。こんな感じになってるでしょ、多分。これだけずっとあったら怖いですよね。あ、来てるね、来てるね、来てるね。来てますね。今寝息まで来てる。レベルが全然今1です、これ。マックス10度だとしたら今1。お、あくびじゃん。これ寝てねえよ、俺。落ちた。寝ながらあくびはしないですよね。ダメだ。まだだね。なんか甘いもんで送ってるか。あ、いいな。そんなのもあるんだ、食堂に。何アイスキャラメルって。どれですか、アイスキャラメル。甘いもんもあるな。俺カレー食っちゃおうかな。がっつりいきますね。ホットココアとキャラメル、アイスキャラメル俺。アイスキャラメル、アイスキャラメルとカレーとカレーとキノコそば。そんなに食べるんですか。本気じゃねえか。やっぱりアイスキャラメルだけでいいです。これ寝ねえと思うよ俺今日。またですか。寝ててもいびきかかねえパターンだよね。あれ動き出したよ。あれ、本当だ。今一回下来て上上がってったよ、徐々に。ちょっとカメラ目線気にしてるんじゃないですか。横にもう一つ顔出てきたら怖いですね。怖い。もう一人入ってたのかよ。何この突風。ああ。風が強えよ。明るくなっちゃった、すげえ。鮮明になっちゃう。水死体です。水死体だ。すげえ怖いよこの映像。美味しそう。何なのこれ。はい。わあ、美味しそう、これも。下行っちゃったんだね。わあ、美味しい。なるほど。なんかアイスクリームが溶けた時みたいなジュースだ。ドリンク。アイスクリームが溶けたドリンクだ。なるほど、アイスキャラメル改良の余地あり。ティッシュある。はい。ああ。あのいびきは嘘寝では出ない音量だから。だから嘘はないんだよね、これ寝るか寝ないかはもうどっちかしかねえから。え？寝たらすぐ。で嘘では出ない音なのよ絶対。起きちゃったらしいですね。起きちゃったらしい。どうしたの？どうしたの？どうしたんですか。寝れねえよ。おいなんだよお前。寝れねえよ。全然出ないな。布団で寝たい。一瞬も寝なかったろ。気持ち悪くなってきちゃったんだよ、浮いてる感じが。酔っちゃう。船酔いみたいな感じですか。あるっていうね。海で浮いてても酔うっていうもんあれ。やっぱ布団で寝た方がいいんじゃねえなこれ。布団どうします。仮眠室かどっかで寝ますじゃん。いやーもうこれ失敗じゃねえのこれ。ほらどうしたらいいかな。もう無理でしょうね。だって俺これ今布団入ったらすぐ寝るかもしれない。
楽屋で。マジで？じゃあスタンバイして布団のそうですね。準備します。じゃあもどっうちょっとか仮室かどっか。いや楽屋でいいでしょ。はい、一回出た方がいいよ、外に。布団で寝たいというわがままな三村のために急遽楽屋に布団をセット。いびきをかく瞬間を逃さないように定点カメラもスタンバイ。隣のメイク室から様子を見守ることとなった。何このロケ。さてじゃねえよ。三村さんのいびきを聞くためですよ。だからさ、普通に寝起きドッキリみたいな方が寝るよ本当に。夜寝てる時に聞けばいいのに。何このすごいスタンバイ。俺王様みたいな。流れてくる。俺これいいなこの生活。あっち。もう帰ったかな。これはやばい、かなり来てるでしょ。来てる。こんぐらいの強さでいいですか？そんなぐらいのやついいね。さあ行っちゃって。急遽みんなどかされちゃったよ。なんか昼ドラみたい。本当だ。あと音が来れば。今音準備しますから。これやっぱ寝ろ寝ろって寝なきゃって言ったら寝ないもんだよね。絶対に。こいつの顔ずっと見ててもしょうがないよ。トランプだよ、トランプ。トランプかなんかあれは DS だったら立体5目4目並べだったでしょ。先行後攻決めてですね。非常にカメラ的じゃないね、これ。テレビ的じゃ。テレビで撮りにくいやつね。いいかもしれないですけども。いいよ、先行やって。私先行です白ねか？俺黒。はい。じゃらん。じゃらん。じゃらん、じゃらん、じゃらん。これこういう斜めもありってことですか？そうだよ。なんで大竹さんがここに置いたのかもわかんない。なんで甘いな小僧。あ、うまいね。しかし甘いな小僧。何この眠り待ち。もう落としすぎなんだよ。ごめんあっちに風ちょっとしかないから落としてじゃらん。で取り合う。アウト。なんで同じ。123です。わあ悔しい。何これなんで引っ掛けだ。密かにさかもどっか埋まってたんじゃないんですか？そんなんありえないです。わ悔しい。もう一回やってください。これ今大竹さん先行でしたか？俺高校。高校でした。私高校がいいと思います。なんだよこのロケ。何回してんだよと思ってるでしょ。止めといてもいいっすよ。これでもいびき出てきたらちょっと感動するね。すごい。ねこうやって意味なし出ますよ。まあ1個目はどこでもあんま関係ねえよ。作戦ですよこれも。危ねえ、今負けちゃうとこだった俺。なんでどこ今お前ここに入れてたら、こことここでダブルリーチ。わあ悔しい。王道行っとけばよかったのじゃあ。ボンミス。コンビスだよね。俺ここに入れたら負けなんだよ。そこに入れたら2段目一直線だろ。本当だ。じゃあここ。じゃあここひどいなお前。じゃあね、どうしてやろうかな今度は。お、止めたね。
そこはお前に負けたら自殺だわ。ないですよ。全然寝ねないえよ。なんでだよお前。ここだ。そうだよ。そこ斜めだろ。すごい難しいこれ。できた。え、マジで？できた。うるせえよお前。嬉しい。負けちゃえ。あ、これ盛り上がりますね。地味に。そうそう、地味に盛り上がる。いつ寝んの？いつまで待てばいいんですかね。これ帰ったら起こすんですかね、やっぱり。まあ起こさないとダメでしょうね。何寝てんだよっつって。こんだけ寝させといて。これ寝息上がったら来るけどね。いびき通常。でも本当に寝るならもう寝てますよ。もう寝てる。だからあ、聞こえないですか。聞こえた。来たんじゃねえ。来た。もう3ぐらいまで上がってきたよ。徐々に上がってきてます。できてるよ。来たよ。ほら。平均して6、7ぐらい。知ってるね。ペース上がってきてる。グリラッパ。うるさいじゃん。食堂なんだよ。稼働してる食堂初めて。初めて。人がねこれご飯を食べてますよ。人々が。ゲリラッパね。あ、知ってんだ。ゲリラッパ。実はですね、前回失敗した企画がありまして、いっぱいあるよ。いっぱいあるからあ、どれかわかんない。70個ぐらい。三村さんに寝てもらってそのいびきがうるさいから聞こうと。ああ、いいね。いや、ましたねでもお前寝るんだろうさ。前回三村のいびきがうるさいという大竹の苦情をもとに本人にどれくらいうるさいのか聞かせようと様々な試みがなされた。がしかし寝れね周囲からのプレッシャーで眠れずいびきを収録することもできなかったのだ。で、そのリベンジしてみようと。俺ね、もうこいつ寝ねえんじゃねえかなと思い出してるわ。いや本当回るまでは今日も朝4時まで飲んできてね、で新幹線でも爆睡して多分今日こんな企画だったら寝れるなっていう日なの。だけどやっぱこうカメラってのは魔物だよね。前回もそうだったの。君朝も飲んでたのあの日も。回るとねテンションって上がってんだろうね。やっぱりそうですよね。今上げないようにしてたんだよな。演者の顔になってるわけよ。もうだから今日も寝れるか分かりませんよ。本当に？では今回はゲリラッパ実験チームの総力を挙げて爆音のようないびきを聞いてもらいましょう。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。今回はちょっといろいろ実験的なことをしながら、三村さんにリラックスをしてもらって安らかに寝てもらっていびきを聞こうとした。これね初めてのマシンとか寝れなくなっちゃうんだよ。怖くて怖いですよね。心配なんだよな。これはですね、マインドナビゲーターという。これ売ってるやつ？はい、売ってます。これはですね、音と光で、はい。音はどこから出る？音と光何がどうなんですか？脳波のかけたら脳波がどうかなんですか？今説明するんだよ。
前日読んでるやつそれお父さんじゃん、買ってきた今日買ってきたお父さんじゃん。なんかこれすげえらしいんだよ。雑だよ。音と光のパルスによって集中力を上げたりリラックスすることができるという装置を使ってまずは精神的に眠りやすい状態に導くのだ。新幹線発車する時みたいな。このポコポコいう音とパカパカする光と光がどうななんかピカピカしてる。すごい目つぶってても分かる。光がなんかなってますか。これで本当は横になって寝る感じがいいんじゃない。まずこの状態で座ってても大丈夫。なるべく楽な姿勢で。なんだよこれ。俺も寝ちゃってる。の方が先に寝ちゃいそうですよね。こういうのね、こいつ怖がってね全く効かない気がするんだよな。これ何分ぐらいですかこれで。お10分15分。いやいや嘘だよ。違うそんな動かない。終わりました。どうですか。めっちゃ線ついてますけど。ヒューマ線ついちゃったけどどうですか。ポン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 ってうるさい。この次やろうとしてるのはですね、これで今脳波がもう寝てもいいリラックスできるあ、今いい感じになったんだ。なってます。もうなってそうだから今眠るんじゃなくて脳がもう寝る体勢に入ったんだよ。これで体もリラックスさせるためにフローティングタンクというのを用意しました。フローティングタンク。なんだそれ。うわなんかあるね。わ、すごい。なんかあんな。何あったのこれ。はい、作りました。すごい。すげえな。この黒い箱の中には36度に温められた 50% 硫酸マグネシウム溶液が入っている。この中に入ればまるで無重力のように体が浮いて究極のリラックスを体験できるのだ。やろうよ。やろうよ。すごい。やって寝かしちゃおうぜ。そうですね。俺はなかなか寝ねえぞ。ただでもね、別に俺不眠症の人じゃないんだよ。お前実は普段はすぐ寝んだけど、気持ちよく寝ていただきたい。やっぱこうテレビは寝ないよね。テレビやってたらテレビは寝ないよ。この仕事は。何これ。どこがどうなってるんですかこれ。これはですね、これがそのアイソレーションタンクと言われるもので、再現したものなんですけれども、なんかこうなってあ、すごい。あ、お風呂だ。あこんなのに入んだ。はい。あったかいのかなこれ。あったかいんです。これ浮くの本当に。浮きます。こんだけしかないんですけど浮きます。怖いなんか。なんか怖いね。どうですか、リラックスしてます。お、ちょっとテンション上げないように上げないようにもしてたら今扉間違えちゃったんだ。こっちです。テンション上げてませんよ。はいはいいいよいいよ。じゃあ一応じゃあじゃあもう早く。入っちゃおう。もう脱いだら早く。冷め冷め。あ上がっちゃったテンションが。どうですか。お、人肌だ。ぬるい。ぬるくもなくあったかくもなく、こういい感じだね。ちょっと一回浮く絵を見せてよ。浮くか。あ、すごい浮いてる。浮いてる。浮いてる。すごい。枕した方がいいかもしれない。これだけで体浮くはずねえから。足がついてない。すごい。どうですかこれ。すげえ、なんかね、体が半分出ちゃってるじゃん。ここが寒い。ほらこうやって動くってことは浮いてるってことよ。俺の指だけでこうやって。もっと下に下がんないとカメラがこの範囲にねこう映んないですからいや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 もう俺コントロールできないよ。本当にすげえこれ。寒い。じゃあ閉めるからあったかいからさあそして、光が漏れないようにですね、死んだね。まあ、ある習慣 OK に近いですね。もうちょい下なんです。わあどこですかこれ。わかんねえよどこですかこれ。顎しか映ってない。これ狭すぎねえか範囲が。あいつがこの位置を気にしてたらすごい。してたらうわー死体だ。死体が完全に死体じゃねえかもう。いなくなっちゃった。ツインピークスじゃねえかなんか今ね。浮くか。
寒い。じゃあ閉めるからあったかいからさあ一回呼んでみていい？はい。三村さうるさいん、三な。村さん、ピンポンうるさい。結構うるさいよ。寝られそう。寝られるねこれ。寝られる？おうじゃあもう寝ちゃってくださいよ。様子は分かってますから。おう。三村さんが死体のように見えてますじゃあお願いします。よーいはい。はい早い。ああ枕だけになっちゃったな。気持ちよさそうでもこういうの浮くの。面白い映像だったなさっきの。怖かったですね。リアルだねこれリアル。あ、すごい音が。あ死体が。ちょっと光あいいですね。が。わあ、あれ起きちゃった。あいいですねいいですよ。はい。どうしました？まあ今技術的なことなのかもしれませんが、うるさいです。今のキーンなんかガサゴソガサゴソうるさいです。ちょっと周りうるさくて集中できない。えじゃあしばらくもうほっときますから。一瞬寒くなりました。寒い？今は？今大丈夫です。じゃあもう開けたりしませんから。あとはいこの浮いてる感じがう気持ち悪いなって思っちゃう時もあるんですよ。ん大丈夫です。それ思わなくて。怖くなることもあるかもしれませんね。怖くなるってことですか？溺れちゃうんじゃないか。なんだろうこれっていう。あとはいはいシーマンですね。お前がシーマンにね顔面だけが見えてるからシーマンと喋ってる感じだったんですけど。あとですね、あとなんですか？シーマンが俺ねあとなんですか？いいですよ。寝る時ではい横向いて寝る派なんですよ。うるせえよ。仰向け大丈夫かな。お前がシーマンにね顔面だけが見えてるからシーマンと喋ってる感じだったんですけど。あとですね、あとなんですか？シーマンが俺ねあとなんですか？いいですよ。寝る時ではい横向いて寝る派なんですよ。うるせえよ。仰向け大丈夫かな。大丈夫。ちょっと集中してみて。さっき寝られそうだったでしょだって。はいわかりました。じゃあ静かにしますんで。はいはいシーマンがあいつ何横向きになんないと寝らんねえとかわけわかんない。いつも仰向けに寝てますよ。寝てます。ああいいですねシーマン。じゃあこれもう風も入れらんないね。そうですね。寒いって一瞬で寒いって言ってたから。あと周りをやっぱり静かにしないと。ちょっと暇だなこれはしばらく。そんなすぐ寝ねえからね。怖いよ。面白い。うわーなんか俺この映像怖いわ。死んだ時の映像だもんこれ。こんな感じになってるでしょ多分。これだけずっとあったら怖いですよね。あ来てるね来てるね来てるね来てますね。今寝息まで来てる。レベルが全然今1ですこれ。マックス10度だとしたら今1。おあくびじゃん。これ寝てねえよこれ。落ちた。寝ながらあくびはしないですよね。ダメだまだだね。なんか甘いもんで送ってるか。あ、いいな。そんなのもあるんだ食堂に。何アイスキャラメルって。どれですかアイスキャラメル。甘いもんもあるな。俺カレー食っちゃおうかな。がっつりいきますね。ホットココアとキャラメルアイスキャラメル俺。アイスキャラメル。アイスキャラメルとカレーとカレーとキノコそば。そんなに食べるんですか。本気じゃねえか。やっぱりアイスキャラメルだけでいいです。これ寝ねえと思うよ俺今日。
またですか？寝ててもいびきかかねえパターンだよね。あれ動き出したよ。あれ本当だ。今一回下来て上上がってったよ、徐々に。ちょっとカメラ目線気にしてるんじゃないですか？横にもう一つ顔出てきたら怖いですね。怖い。もう一人入ってたのかよ。何このトップ。ああ風が強えよ。明るくなっちゃった。すげえ鮮明になっちゃう。水死体です。水死体だ。すげえ怖いよこの映像。なんだよこれ。俺も寝ちゃってる。先に寝ちゃいそうですよね。怖いのね、こいつ怖がってね、全く効かない気するんだよな。これ何分ぐらいですかこれで。お10分15分。いやいや嘘だよ。違う。そんな動かない。終わりました。どうですか。めっちゃ線ついてますけど。ヒューマ線ついちゃったけど。どうですか。ポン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 ってうるさい。この次やろうとしてるのはですね、これで今脳波がもう寝てもいいリラックスできるあ、今いい感じになったんだ。なってます。もうなってそうだから今眠るんじゃなくて脳がもう寝る体勢に入ったの。これは体もリラックスさせるためにフローティングタンクというのを用意しました。フローティングタンク。なんだそれ。うわなんかあるね。わ、すごい。なんかあんな。何これ作ったのこれ。はい、作りました。すごい。すげえな。この黒い箱の中には36度に温められた 50% 硫酸マグネシウム溶液が入っている。この中に入ればまるで無重力のように体が浮いて究極のリラックスを体験できるのだ。やろうよ。やろうよ。すごい。やって寝かしちゃおうぜ。そうですね。俺はなかなか寝ねえぞ。ただでもね、別に俺不眠症の人じゃない。じゃないんだよお前実は普段はすぐ寝んだけど、やっぱこうテレビは寝ないよね。テレビやってたらテレビは寝ないよ。この仕事は。何これ。どこがどうなってるんですかこれ？これはですね、これがそのアイソレーションタンクと言われるもので、再現したものなんですけれども、なんかこうなってあ、すごい。あ、お風呂だ。あこんなのに入んだ。はい。あったかいのかなこれ？あったかいんです。これ浮くの本当に。浮きます。こんだけしかないんですけど浮きます。怖いなんか。なんか怖いね。はい。どうですか。リラックスしてます。お。テンション上げないように上げないようにもしてたら今扉間違えちゃった。こっちです。テンション上げてませんよ。はいはいいいよいいよ。じゃあ一応じゃあじゃあもう早く。入っちゃおう。もう脱いだら早く。下が下が。あ上がっちゃったテンションが。どうですか。お、人肌だ。ぬるい。ぬるくもなくあったかくもなくこういい感じだね。ちょっと一回浮く絵を見せてよ。浮くか。あ、すごい浮いてる。浮いてる。浮いてる。すごい。マフラーした方がいいかもしれない。これだけで体浮くはずねえから。足がついてない。すごい。どうですかこれ。すげえなんかね体が半分出ちゃう。ギュリラッパ。うるさい。食堂なんだよ。稼働してる食堂初めて。初めてだ。初めて。人がねここでご飯を食べてますよ。人々が。ゲリラッパね。あ知ってんだ。ゲリラッパ。実はですね、前回失敗した企画がありまして、いっぱいあるいっぱいあるからあ、どれかわかんない。70個ぐらい。三村さんに寝てもらってそのいびきがうるさいから聞こうと。ああいいね。いありましたねやお前寝るんだろさ。前回三村のいびきがうるさいという大竹の苦情をもとに本人にどれくらいうるさいのか聞かせようとさまざまな試みがなされた。がしかし寝れね周囲からのプレッシャーで眠れずいびきを収録することもできなかったのだ。で、そのリベンジしてみようと。俺ねもうこいつ寝ねえんじゃねえかなと思い出してるわ。いや本当回るまでは今日も
朝4時まで飲んできてね、で新幹線でも爆睡して、多分今日こんな企画だったら寝れるなっていう日なの。だけどやっぱこうカメラってのは魔物だよね。前回もそうだったんだ、君朝も飲んでたのあの日も。回るとねテンションって上がってんだろうね。やっぱりそうですよね。今上げないようにしてたんだよな。演者の顔になってるわけよ。もうだから今日も寝れるか分かりませんよ。本当に？では今回はゲリラッパ実験チームの総力を挙げて爆音のようないびきを聞いてもらいましょう。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。今回はちょっといろいろ実験的なことをしながら、三村さんにリラックスをしてもらって、安らかに寝てもらっていびきを聞こうとした。これ俺ね初めてのマシンとか寝れなくなっちゃうんだよな。怖くて怖怖いくて。ですよね。心配なんだよな。これはですね、マインドナビゲーターという。これ売ってるやつ？はい売ってます。これはですね、音と光で、音はどこから出る？音と光何がどうなんですか？脳波のかけたら脳波がどうかなんですか？今説明するんだよ。前日読んできなさい。お父さんには買ってきた。今日買ってきたお父さん。なんかこれすげえらしいんだよ。雑だよ。音と光のパルスによって集中力を上げたりリラックスすることができるという装置を使ってまずは精神的に眠りやすい状態に導くのだ。新幹線発車する時みたいな。このポコポコいう音とパカパカする光と光がどうななんかピカピカしてる。すごい目つぶってても分かる。光がなんかなってますか？これで本当は横になって寝る感じがいいんじゃない？まずこの状態で座ってても大丈夫。なるべく楽な姿勢で。やってるじゃん。ここが寒い。こうやって動くってことは浮いてるってことだよ。俺の指だけでこうやって。もっと下に下がんないとカメラがこの範囲にねこう映んないですから。いやいやいやもう俺コントロールできないよ。本当すげえこれ。寒い。じゃあ閉めるからあったかいから。さあそして、光が漏れないようにですね。死んだね。ある瞬間おきに使いますね。もうちょい下なんもうちょい下です。わあどこですかこれ？わかんどこねえよですかこれ？顎しか映ってない。これ狭すぎねえか範囲が。あいつがこの位置を気にしてたら位置を気にしてたらうわー死体だ。死体が完全に死体じゃねえかもう。いなくなっちゃった。ツインピークスじゃねえかなんか今ね。行くか。寒い。じゃあ閉めるからあったかいから。さあ一回呼んでみていい？はい。三村さうるさいん、三な。村さん、ピンポンうるさい。結構うるさいよ。寝られそう。寝られるねこれ。寝られる？おうじゃあもう寝ちゃってくださいよ。様子は分かってますから。おう。三村さんが死体のように見えてます。じゃあお願いします。よーいはい。はい。早い。ああ枕だけになっちゃったな。気持ちよさそうでもこういうの浮くの。面白い映像だったな。さっきの怖かったですね。リアルだねこれリアル。あ、すごい音が聞こあ死体える。ちょが。っと光。あいいですね。わあ、あれ起きちゃったあいいですねいいですよ。はい。どうしました？まあ今技術的なことなのかもしれませんが、うるさいです。今のキーンなんかガサゴソガサゴソうるさいです。ちょっと周りうるさくて集中できない。ええ。しばらくもうほっときますから
一瞬寒くなりました。寒い今は？今大丈夫です。じゃあもう開けたりしませんから。あと、はい。この浮いてる感じがう気持ち悪いなって思っちゃう時もあるんですよ。ん。大丈夫です。それ思わなくて。怖くなることもあるかもしれないね。怖くなるってことですか？溺れちゃうんじゃないか。なんだろうこれっていう。あと、はい。あと、はい。シーマンですね。美味しそう。なんなのこれ。はい。わあ、美味しそう、これも。下行っちゃったんだね。わあ、美味しい。なるほど。なんかアイスクリームが溶けた時みたいなジュースドリンク。アイスクリームが溶けたドリンクだな。なるほど。アイスキャラメル改良の余地あり。ティッシュある？はい。ああ。あのいびきは嘘寝では出ない音量だから。だから嘘はないんだよね。これ寝るか寝ないかはもうどっちかしかねえから。え？寝たらすぐ。寝たらすぐ。すぐ出る。で嘘では出ない音なのよ。絶対。起きちゃったらしいです。起きちゃったらしい。どうしたの？どうした？どうしたんですか？寝れねえよ。おいなんだよお前。寝れねえよ。全然出ないな。布団で寝たい。一瞬も寝なかったろ。気持ち悪くなってきちゃったんだよ。浮いてる感じが酔っちゃう。船酔いみたいな感じですか？あるっていうね。海で浮いてても酔うっていうもんあれ。やっぱ布団で寝た方がいいんじゃねえなこれ。布団どうします？仮眠室かどっかで寝ますじゃん。いやもうこれ失敗じゃねえのこれ。ほらどうしたらいいかな。もう無理でしょうね。だってこれ今布団入ったらすぐ寝るかもしれない。楽屋で。マジで？じゃあスタンバイして布団の。そうですね。準備します。じゃあもうちょっと仮眠室かどっか。楽屋でいいでしょ。はい、一回出た方がいいよ外に。布団で寝たいというわがままな三村のために急遽楽屋に布団をセット。いびきをかく瞬間を逃さないように定点カメラもスタンバイ。隣のメイク室から様子を見守ることとなった。何このロケ。さてじゃねえよ。三村さんのいびきを聞くためですよ。だからさ、普通に寝起きドッキリみたいな方が寝るよ本当に。夜寝てる時に聞けばいいのに。何このすごいサンバ。俺大沢みたいな。流れてください。俺これいいなこの生活。